くり休んでくださいね。なるほど。名前忘れちゃったってキャプションに書けよ。乾杯。はい。飲んで乾杯。よし。馬刺しを食べるぞ。馬刺しを食べるぞ。はいじゃなくて。サムジャンと言って。サムジャンって何？サメじゃん、肉用なんだ。馬刺しいただきます。あ、ニンニクかけちゃお、うまい。これ合う合ううで。しょ？うん。絶対合うと思う。この馬刺し高かったでしょ。高かったです。これニンニク入ってる多分。うん、そうそう、うまい。サムジャン。まあ。あ、サメじゃんうまい。めっちゃ合う。これ焼肉用。サムジャンうまい。うまっ。サブちゃん。あのほら、サムじゃん。辛味噌と一緒。焼肉用で買ってたやつ。うわ、うまっ。ウケるんだけど。いいよ、そこで休んでっても。もう揚げてるし。ゆっくり休んでくださいね。あなたキャンプ場の中心陣取っていいですね。まあゆっくりしていきよな。鈴木ポワレ。鈴木のポワレをいただきましょう。鈴木のポワレ。鈴木の。のポワレ。うん。うまい。あの猫がずっと狙ってた理由は分かった。なるほど。はい。うん。あ、うまい。うまいうまい。ごめんね、お先に。
いや気持ちよかったな。10分100円最高だな。あったかいし、いやーこれはパラダイス。明日の温泉も楽しみだ。最高。パラダイス。いや全然食べててもともと。もう耳よ。知らないです。それがよくわからない。おはようございます。朝です。いい天気だ。